2016年、200年の歴史を誇るアメリカの巨大銀行ウェルズファーゴで前代未聞の不祥事が起きました。従業員たちが顧客に無断で150万件もの架空口座を作っていたのです。銀行による組織的な詐欺に見えますよね。ですが、それは半分だけ正解です。実は、この巨大な犯罪の始まりは、経営陣が導入したごく平凡で合理的なある制度にありました。今日は、その制度がいかに人を壊し、組織を崩壊させるのか、そして2016年のノーベル経済学賞が導き出した真の解決策について掘り下げていきます。単に従業員のモラルが低かったと思われがちですが、真の理由は他にあります。注目すべきは犯罪そのものではなく、彼らを犯罪へと駆り立てた成果主義という怪物の裏の顔なのです。1972年のフィンランド、後にノーベル経済学賞を受賞する当時23歳の天才数学者、ベント・ホルムストロームは、アールストロームという巨大企業の顧問に就任します。当時、この会社は30以上の工場を稼働させていました。経営陣は、各工場に同資源を配分すれば最も効率的か、この若き数学者に計算を依頼したのです。ホルムストロームは各工場長に、コストと生産目標を提出するよう指示しました。しかし、ここで奇妙な事実が発覚します。彼らが提出した数字は、すべてデタラメだったのです。彼らは、会社全体の利益など、眼中にありませんでした。ただ、自分の工場がより多くの予算を確保することだけを考え、現場の真実を隠して数字を操作していたのです。これが経済学でいうエージェンシー問題、つまり利害の不一致と情報の非対称性です。リンゴ農園のオーナーは木を傷めないよう丁寧に収穫してほしいと考えますが、1個いくらの歩合制で働く作業員はどうでしょう。木が折れようが、実が熟していまいが、構わず揺さぶって落としてしまうはずです。指示を出す側と実行する側の目標が食い違ったとき、悲劇は始まります。もし数万人規模の大企業でこの悲劇が起きたら、一体どうなるでしょうか。2016年に全米を揺るがしたウェルズファーゴの不正口座スキャンダルは、その最たる例と言えます。当時、ウェルズファーゴの経営陣は、8 is great というスローガンを掲げました。顧客一人につき、8つの金融商品を売れという、極端なノルマを課したのです。基本給は削られ、報酬は口座開設時のみ。生き残りに必死だった従業員たちは、ついに一線を越えました。その結果、150万件もの幽霊口座が、顧客の同意なく勝手に作られる事態となったのです。行員たちは顧客情報を悪用して勝手に口座を開設し、架空のアドレスでオンラインバンキングにまで登録させていました。本来守るべき信頼やサービスの質は二の次で、ただ口座数という数字だけが追い求められたのです。その代償は大きく、ウェルズファーゴは1億8500万ドルの巨額罰金を課され、200年かけて築いた信頼は一夜にして崩れ去りました。この選択が将来どれほど大きな代償を払うことになるとは、制度を設計した当時の経営陣も想像すらしていなかったでしょう。しかし、多くの人が見落としている点があります。こうした指標の罠は、決してお金を扱う企業だけで起きるものではないのです。2009年、アメリカ・アトランタの公立学校での出来事です。現地の教育委員会は、テストの成績を上げるため、教師たちにインセンティブを約束しました。その一方で、成績の振るわない学校は閉鎖するという恐ろしい通告も出したのです。神聖な教育の場で、一体何が起きたのでしょうか。驚くべきことに、170人以上もの教師や校長たちが集団で、生徒のテスト回答を改ざんしました。彼らは、放課後に集まり、いわゆる消しゴムパーティーを開いて、生徒の誤答を消しては、正解へと書き換えていたのです。
2015年、法廷に立った教師たちは、こう語りました。目標達成できなければ解雇されるという恐怖とプレッシャーに耐えられなかったのだと。ここで見るべきは、教師たちの堕落ではありません。人間を限界まで追い詰めた構造的な圧力です。指標の罠にはまると、金融マンは詐欺師に、教育者は犯罪者になってしまいます。では、一体、どうすれば正しい成果給を設計できるのでしょうか。ベント・ホルムストロームは、職務の特性ごとに評価を変えることが重要だと説いています。私たちの仕事には、数字で測りやすい部分と、そうでない部分が混在しているからです。例えば、医者が一日に見た患者の数はすぐにわかりますが、一人一人にどれだけ寄り添い、質の高い予防医療を提供できたかを正確に測るのは、非常に難しいですよね。もし、診察件数だけで、成果報酬を決めたらどうなるでしょうか。医師は2分に1人のペースで機械的に患者をさばき、死亡リスクのある難しい症例は避けるようになるでしょう。そこでホルムストロームは提案します。数値化できる仕事とできない仕事が混在しているなら、いっそ基本給を上げ、成果報酬を大幅に減らすか、なくすべきだと。報酬に縛られないからこそ、人は、安全や信頼、品質といった目に見えない価値に目を向けられるのです。ここで流れを大きく変えたのは、報酬の支払い方に関する新たな発見でした。営業職のように、成果が明確な現場でも、実は注意すべき落とし穴があるんです。日産のディーラー報酬制度を例に見てみましょう。かつて多くのメーカーは、月に100台売れば100万円支給といった、目標達成型のボーナスを採用していました。さて、月末にあと1台で目標達成というディーラーなら、どう動くでしょうか。手段を選ばず、最後を埋めようとするはずです。自腹で新車を買って中古車として転売したり、レンタカー会社に二足三門で売り払ったり、逆に、すでに目標を達成した人はどうでしょう。今月は切り上げて、実績を来月に回してしまいます。こうした歪みを防ぐため、ホルムストロームは報酬の線形性を強調しています。99台は100台よりほんの少し少なく、101台は100台より少し多く報酬が出るべきなのです。目標達成でボーナスが急増するのではなく、一件ごとに比例して支払う形にすれば、ズルや手抜きを防ぐことができます。ですが、まだ大きな問題が残っています。それは、運という外部要因です。例えば、私がファンドマネージャーで、今年の運用成績が 70% だったとしましょう。一見すごい成果ですが、もし市場全体が好調で、誰でも 50% 稼げる状況だったとしたらどうでしょう。私の本当の実力は、差し引 20% だけということになります。ホルムストロームは、業績評価からこの、運を徹底的に排除すべきだと説いています。業界平均や競合との比較を通して、本人の力ではどうにもできない外部要因を削ぎ落とす。そうして初めて、本当の意味での成果給が機能するというわけです。もちろん、この運を完璧に数値化するのは、現実的には不可能に近いのですが。それでは、ここで根本的な疑問が一つ。成果報酬にこれほど副作用があり、完璧な仕組みも作れないのなら、私たちはなぜ会社を立ち上げ、人々を一箇所に集めるのでしょうか。この問いに答えたのが、ホルムストロームと共にノーベル賞を受賞したオリバー・ハートです。私たちはよく、フリーランスのような案件ごとの契約こそが最も効率的だと考えがちです。固定給を払い、朝9時の出勤を強いるような組織のあり方は、時代遅れに見えるかもしれません。ですが、オリバー・ハートの理論によれば、世の中のあらゆる契約は不完全なのです。すべての不測の事態を事前に書き留めることは不可能ですし、ウェルズ・ファーゴやアトランタの学校の例のように、数字だけに頼った契約は、必ず深刻な副作用を招きます。だからこそ、会社という枠組みが必要なんです。契約では、
管理しきれない無数のグレーゾーンを勤務時間や固定給、そして評価制度という仕組みでつなぎ止めているわけです。自由を奪うような窮屈なルールが、実は私たちを短期的な数字の奴隷にさせないための最も安全な盾だったというわけですね。もちろん、こうした主張には強い反論も予想されます。官僚制や固定給に甘えれば、人はどうしても怠けてしまう。そして、上司が直感だけで評価を下すようになれば、社内政治やごまをする人ばかりが出世する、ひどい組織になってしまう、という懸念です。その通りです。定量的な評価が消え、主観的な判断に委ねられると、雨の日に上司へ傘を差し出すような社員が、有能に見えてしまう錯覚が起きます。この反論は、痛いほど正論です。私たちは歴史の中で、そうした無能な官僚制を嫌というほど、目にしてきましたから。ですが、さらに深く掘り下げてみると、この主張には、ある重要な事実が欠けています。本当に恐れるべきなのは、数人の社員が少し怠けることではありません。誤った評価制度が、企業の築き上げた信頼を一瞬で壊し、教師が子供たちを裏切るような、巨大なシステムの崩壊です。たとえ、効率が悪く遠回りに見えても、信頼や品質といった目に見えない価値を守り抜くことこそが、生き残るための唯一の道なのです。今後、この問題は、私たちの日常と労働市場を、より激しく揺さぶることになるでしょう。ギグエコノミーが広がり、固定給ではなく、アルゴリズムが提示する報酬に依存する労働者が増えています。記者は、記事の質よりクリック数で評価され、配達員は安全を後回しにして、配達件数に命をかけているのです。これから私たちが注視すべきなのは、まさにこの点です。目に見えない価値を犠牲にして、数字にばかり執着する社会が果たして、どこまで持続できるでしょうか。短期的な成果に縛られた経済は、自ら質を落とし、信頼を失って失速するリスクが非常に高いのです。この物語は、単なる強欲な銀行員や、堕落した教師たちの話ではありません。数字という罠が、いかに人間の本性を縛り、制度が人の魂をどう作り変えてしまうのか、その奥底にある構造的な真実の物語なのです。結局、真の問いは、どうすれば人をより働かせられるかではなく、私たちが追っている数字が本来の目的にかなっているのか、ということです。知らなくても困らない、でも知っておくと、ためになる知識をお届けした、キュリでした。